女子で皆さんこんにちは。チベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビの天神ラクセルと申します。チベットダライラマ法王、そして CJ に関する1週間のニュースをお送りいたします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。インド各地のチベット人団体がダライラマ法王に長寿祈願を捧げました。ダライラマ法王はアサム州の洪水被害への救援活動を支援しました。中国当局はチベット人の知識人や作家らを標的にして逮捕かつ拘留しています。ワシントン DC で第8回世界チベット議員連盟会議が開催されました。CTA の代表団はアメリカ合衆国チベット問題特別調整官のウルザゼヤ氏と面会しました。インドからモンゴルへブッダの生物が到着しました。チベット事務局ワシントン DC とブラッセルはチベット語学校のイベントに参加しました。6月23日の朝、インド各地の亡命チベット人コミュニティの代表する5つのグループがダライラマ法王に長寿祈願を捧げました。ダライラマ法王はインド北東部アサム州で発生した未曾有の豪雨と洪水による犠牲者に哀悼の意を表し、同州のシリ・ヒマント・ビザラ首相に書簡を送り、救援活動のための寄付を行いました。アサム州では1週間にわたる豪雨によって洪水が発生し、深刻な被害をもたらしています。人命の損失、財産の破壊、大規模な住民の避難などが発生しています。中国当局はチベット人の知識人や作家らを標的にした活動を許可しています。チベット語やチベット文化を守るために基本的な権利を行使し、民族のアイデンティティを主張したチベット人らは分離主義行動を行ったとされ、数ヶ月間の極秘拘留の後、長期の実刑判決を下されています。チベット人権民主センター TCHRD によりますと、昨年12月1日、48歳のチベット人作家のロンゴ・ゲンドゥル・フンルプ氏は、いわゆる青年中級人民法院では4年の懲役と2年の政治的権利の剥奪を言い渡されました。2020年11月11日、僧侶であるロンゴ・ゲンドゥフンルプ氏は、アンド・ローマ県のレプコン総院で中国当局の公安官に拘束されました。彼は新しい詩集を出版したために拘束され、刑罰を受けたとのことです。また TCHRD は別のチベット人作家である34歳のトゥプテン・ロル氏が扇動罪で4年6ヶ月間の禁錮刑を言い渡されたと報じています。彼は昨年逮捕されて以来8ヶ月間にわたり収監されていますけれども、収監場所は公表されていません。また別の報告によりますと、ロンゴ総院の僧侶であるチベット人作家かつ学者のロンゴ・カンガ氏も2021年初めに任意逮捕されて以来、中国当局に身柄を拘束されたままです。6月22日水曜日から第8回世界チベット議員連盟会議が催され、28カ国から100名以上が出席しました。この会議はアメリカ合衆国連邦議会の支援を受け、チベット亡命議会が主催し、ワシントン DC で開催されました。アメリカ合衆国の国会議事堂である落選上院オフィスビルで開会式が行われました。ダラムサラからダライラマ法王のビデオメッセージが届き、参加者の皆さんへ感謝の意を表し、基調講演を行いました。合衆国下院ナンシー・ペロシ議長はチベットの歴史と状況を鑑み、
その平和的な解決を推進するための超党派の決議案を提出する予定があると述べました。チベット亡命議会の憲法ソナムテンベル議長が歓迎の辞を述べ、ペンバースリー出席大臣が基調講演を行いました。出席大臣は今回の会議の主な目的についても説明しました。インターナショナルキャンペーンフォーチベットの会長であるリチャード・ギア氏と全米民主主義機関 National Endowment for Democracy の会長であるディームン・ウィクセン氏も出席し、チベットのための活動の持続と発展の重要性を強調しました。翌日23日、合衆国会の中国問題に関する連邦議会行政府委員会は議会で初めての公聴会を開催し、研究者や歴史家の証言を聴聞しました。続いてはチベットが直面しているさまざまな問題について各国の国会議員や専門家、政治活動家による一連の説明会が行われました。世界チベット議員連盟会議は1994年にインドのニューデリーで第1回が開催されました。その後、リトアニアのビリニュース、アメリカのワシントン DC、スコットランドのエディンバラ、イタリアのローマ、カナダのオタワ、リトアニアのリガなどの各都市で開催されています。6月21日火曜日、ペンバスリー出席大臣が率いる CDA 代表団はアメリカ合衆国チベット問題特別調整官のウルザゼヤ氏の招待では合衆国国務省で会談しました。憲法ソナムテンベル議長、ドロマツリン転換副議長、ノルジンロマ大臣、チベット事務所ワシントン DC のナムギャルシュルブ代表が出席しました。出席大臣と代表団は熱心なチベット支援者であるダイアン・フィンスタイン上院議員を表敬訪問しました。また、世界チベット議員連盟会議に出席する前、カリフォルニア州とミネソタ州のチベット人コミュニティで講演を行いました。6月13日月曜日、モンゴルの首都ウランバトルではインドのニューデリーにあるインド国立博物館で管理されているブタの遺品を迎えました。この生物は元伝テクチェリン総院に11日間展示される予定です。海外式には多くのモンゴル政府関係者や数千人の人々が集まり、チベット事務所モスコのテロトゥルゴルムチェ代表がダライラマ国王からのメッセージを伝えました。インドからはキレン・リジジュ法務大臣が率いる大規模な代表団が参加しました。6月18日土曜日、ロッセル・ケゼリングの週末チベット語学校の第25周年記念式典が催され、チベット事務所ワシントン DC を代表してて、中国連絡官のツリムギャズ氏が参加しました。彼はダライラマ国王がチベット語の保護の必要性について常に助言していることを改めて強調し、中国政府支配下におけるチベット語教育の導入途上から現在に至るまでの不安定な状況について説明しました。この週末言語学校は1996年に設立され、わずか7人の生徒でスタートしました。その後、生徒数は増加し、現在では450人の生徒が定期的に通い、チベット語やチベット文化を学んでいます。チベット事務所ブラッセルのティングレ・ワントゥ事務局長は、ベルギー共同体のシラブナンジェ週末語学学校が主催する資金調達のための文化イベントに参加しました。ティングレ・ワントゥ事務局長は、伝統的なチベット教育と現代的なグローバル教育の2つの翼を併せ持った両翼のチベット人になるようにと若い世代に呼びかけました。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴どうもありがとうございました。皆さんにとって今週も良い1週間になりますように。はい。